ちゃったじゃん。まずはヨシキプロデュースのデビュー曲「イミテーション・レイン」なストーンズのヒット曲スペシャルメドレー。客の滞在時間は大体3時間前後。開店は1日2回じゃ。この方だと1日30人の方へ。どけってあ、かわいい。笑った。電池じゃんやっぱり。いきなりピタッと真ん中。ああ、べ。しかし雪が激しくなるにつれペースが上がり先頭集団が遅れます。初のハーフマラソンを4位で終えたフワ。フルマラソン参戦へ現在地を知る貴重な機会となりました。今後マラソンを挑戦したいという気持ちがあるので、そこに向けてもしっかり仕事をしてたので、いい経験になりました。元横綱白鵬翔さんが主催する相撲の国
20の国と